戦国ダイナスティ特殊建造物の建設をひたすら続け視聴者さんにも停滞感出てきたと言われる我が村。しかしやっとダイナスティレベル14に到達し、和尚の許しを得て色々とレシピをアンローク。新たな建造物も建てつつ次のお題のダイナスティレベル21を目指すぞー。まずはせっかくお寺まで来たので、川沿いを進んで橋とかの特殊建造物がないかチェック。岩崎村の近くまで来たとこで鉄鉱石加工場発見。ほとんど建材持ってきてたので、鉄鉱石以外はすぐに準備完了。つかこれ労働者が5人必要だから建材あっても工事の着手は後回しだな。建材集めより先に避難民集めしなきゃだよ。だな。そんなわけでここで岩崎村に向かってファストトラベルで村に帰還。帰って最初にしたのが火事場のたたらの聖地。おおこれアンロックされたのか、やっと鋼鉄が手に入るぜ。ぶっちゃけ床の上に設置したら火事になるでしょと突っ込みたい代物。せめて土間の上に設置させてほしいぜ。鉄鉱石と木炭入れてしばし待てば鋼ゲット。結構待つから他と同時進行が良さそうだ。早速手に入れた鋼で鋼の斧作ろうとしたら、さらに優秀な匠の斧があったのでこちらを作成。この世界鬼のように伐採するから、使える斧は大歓迎だぜ。じゃあ朝になったので、村人が全員特殊建設してるけどまだ労働者不足なので、避難民探しに行きましょ。そして岩崎村の鉄鉱石加工所に向かいつつ探してたら難民愛ちゃんを発見。お、久々にまともな名前の子が来たな。では愛ちゃんは物見櫓の建設よろしく。この村では未経験者だろうといきなり問答無用で大工ワンオペだ。で岩崎村の木を伐採しながら進んで鉄鉱石加工所の建材集め完了。まあ資材集めたところで労働者おらんがな。そんなわけで村に戻って普通の家を増築。まとめて作った方が楽だからもう一軒同時に建設するね。確かに使う資材は同じだからまとめてやった方が物資の運搬が楽に済むな。家建てながら木炭なんかも大量生産。必要な時に棒立ちして待つよりかは効率よく作業だぜ。木槌が壊れちゃったので鋼の金槌を作成。なお匠の金槌はまだ未開放。そして日が落ちた頃家完成。普通の家ずらー。お次はちょい気になってた調理鍋を作成。今回は火事場が大活躍だぜ。またさんの家の焚き火を撤去して焚き火と調理鍋に、アップグレード。またさんの家がちょいパワーアップ。調理鍋では薬なんかも作れます。これはクスシのまたさん喜びそうだな。さらにゆで卵作るとき焚き火だと石も消費してたけど、調理鍋なら石の消費なし、禁止してたゆで卵解禁。やったー、久々のゆで卵だ。そんなわけで自宅の囲炉裏も調理鍋付きに、アップグレード。ついでに壁掛けの照明も設置しよっと。照明の設置の仕方がわかりません。柱に無駄な出っ張りができた。暗いのが気に入らず石灯籠を設置したものの、暗い？夜は寝ろ。あと小さな井戸をシンプルな井戸に建て替え。暗いし見た目の違いもわからねえ。明るくなってきたので関村に飛んで無断伐採。ファストトラベルが便利すぎで関村の樹木がものすごい勢いで伐採されております。伐採した木は板と枝にして桶に加工しました。原価無料で桶ゲット。で夜勤で設置したシンプルな井戸で水汲み。住民の喉の渇きを潤すのだ。関村を勝手に開拓からの釣り小屋建設。食料で困ることなかったから今まで気に留めなかったけど、こんな施設もあったのな。で完成した釣り小屋がこんな感じにござ候。浜辺近くのそれっぽい立地。釣り小屋っていうか漁師小屋って感じかな？ちなみにこの漁網台漁網が作成できます。これで魚を一網打尽だ。でも漁網の使い方がわかりません。おい。船も誰かのがあるけど使えないし、もう直接海に取りに行くよ。こら待てワンパク小僧が。足軽入水。あと関村で伐採した木を保管するため収納用の俵を追加設置。関村がハゲ山になる日は近い。で岩崎村に飛んで避難民探し。したけど友人神社まで成果なく到着。意味のないマラソン大会、辛い。まあ完成した神社の橋でも見て帰ろうぜ。この辺も石の階段が整備されたよ。こんな橋ができました。今回のサムネはここにしようかな？いや前回もこの神社だっただろ。そうでした。で避難民探し再開したら犬女さんを発見。両親子供の名付け投げやりすぎんか。寝てたら兵に村が襲われたとのことなので我が村で保護。保護ワンコゲット。そしてさらに避難民発見。あ、でも男性だぞ。我が村は女の子以外お断りだよって君通してくんじゃないか。お姉さんが変な男と暮らし始めて、いたたまれなくなって村から飛び出しちゃったか。
いやそいつかオチがくね。俺は村を出なければならなかった。焼き払われたんだ。俺の家も畑も全て失った。そういえば東七くん家と変わり当ててなかったような。それじゃ僕が一人暮らししてた時の家使いなよ。こうして勘違いしたまま村に東七が正式加入した。東七くんは義弟だし仕事は簡単な水汲みでいいよ。コネ人事。いやそいつ同盟の別人だぞ。さらに難民ラッシュは続き、採算を発見。上だ、本当にひどい上だった。米は贅沢品になった。いや戦国時代の米は貴族が食べるものっぽいから、農民の主食ではないでしょ。こいつは元貴族なのかもしれんな。うちの村は米栽培すらしてませんがよかったらどうぞ。あ、村人増えたら要求に健康が追加された。季節が変わるまでもう半日くらいしかないから、急いで村戻らんとこの要求には応えられなさそうだ。まあ足りなくても作業効率少し落ちるだけだし最悪我慢してもらいましょ。適当でござる。で前に来たことあるような沼に来たら新しい場所を発見。どうやら見逃してたようだな。なお、例のよくわからん光ってるのがあっただけ。やっはー、もやった気持ちをイノシシにぶつけるのだー。刀で獣をめった切り。あいたた一発もらっちゃった。ヒーハー、悪側斬。ロックやり刺さった。盗賊相手にやられかけるも勝利。もう、街道に石を置えよ。つまずいたら危ないでしょ。今の季節はもうすぐ終了する。おいはよ薬作りに村帰れよ。忘れてた。でキロで生命の源神木を発見。また光ってる例のあれじゃねえか。せめて神木なら木を植えろ。そして寄り道は続き今度は猿女が出現。犬女の次は猿女かよ。あとはキジを仲間にすれば鬼退治に行けるね。やかましい、桃太郎気取りか。深夜になってやっと村到着。急いで村人から要求されてる薬作らなきゃ。この解毒薬ってやつなら氷炭の容器だけ用意すれば、今からでも作れそうだぜ。木工加工台で急いで氷炭作ってとりあえず14個作成。水と木炭は手動で在庫多めに確保してあったから、氷炭だけあればまだ量産できるぜ。で出来上がったものをダイナスティ倉庫にイン。1個あたり健康が30らしい。微妙に足りぬ。ワンモアせー。急いで氷炭をはいタイムアウトです。間に合わなんだ。まあそういうこともある。いつものムービーがちょっと悲しく見えました。結局足りなくても全部使われて在庫ゼロになってるし。まあ今期は薬大量生産してやろうぜ。さて原料となる水の確保から始めますか。地道。もしかしたらまた3の薬くえやればすごい効果の薬くれるのでは？そんで間違えて風よけで8時間昼寝。何やってんだよバカ。今日の深夜残業が確定した瞬間だった。おっく。深夜の関村で伐採して薪に加工してからの木炭大量生産。大自然絶対守る少女にぶん殴られそうな勢いで森林破壊しております。こらこら。そして岩崎村原産の竹と大量に蒸した藁で氷炭作成。てかなんで氷炭の原料が竹なんだよ。氷炭に決まってんだろうが。本来は完熟した氷炭の実を水につけて腐らせて、中をきれいにして加工したものが容器になります。この世界の不思議がまた一つ増えたぜ。で氷炭100個で解毒薬大量生産。これだけあれば村人も文句あるまい。こうして男はクスシのまたさんに見守られながら夜通し薬を作った。1日費やして村人の要求全クリアだぜ。薬作るのめんどかったし渡す量は減らそうかな。大して量が変わるでもなしどっちでもいいだろ。仕事の効率も 5% しか変わらんし。なんか不毛。面倒といえば木こり小屋増やして伐採は村人にやらせようってことで増築。まあ特殊建造物の建設が終わるまで、どの道人員が足らんのよ。ビャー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 バーバーバー。結局自ら匠の斧を振るい、今夜も謎境が関村に響いた。丸太を手に入れるための木こり小屋のため丸太を伐採してきました。なお、匠の斧はかなりいい感じでした。いっぱい作っとこっと。木こり確保のため新たに人を増やすぞ。家を建てろー。そのための丸太は？はい、関村さんで立派に育てた針葉樹です。関村さんの懐の広さに感謝。そして家建設してたらレーダーに反応あり。対岸の風よけあるところかな？多分それ、てか避難民のスポーンポイントもう覚えちゃったよ。大体決まったところに湧く。この子はやっぱりキジ女ちゃんかな？残念嫁女だ。うちの嫁に来るかい？あんたはさゆり姉と同棲してるでしょ。このゲスが。そんなわけで空き家がない状態で受け入れちゃったけどちゃんと家完成。嫁女ちゃんも無事ホームレス卒業できたぜ。今は17人まで受け入れ可能なのでもう一人探しましょ。木材を大量に切れる子がタイプです。おい。
嫁女ちゃんは匠の斧でいっぱい丸太確保よろ。薬用に竹もよろしくな。住民が増えて水の需要も増えてきたので井戸もう一つ作ろうかな。そろそろ増設の頃合いだな。で井戸作る位置は水を多く使いそうな醸造所の近くにしようと思い、先に醸造所を建設することに。いや明らかに井戸より醸造所の方が作るの大変だろ。まあ成り行きってやつでござい。なんかめちゃでかい。井戸の設置位置決めようかと思ったけど醸造所の入り口がどこかわからぬ。仕方ねえ醸造所建ててから考えるか。完成したら深夜でした。夜勤連勤を建物のお披露目は明るくなってからにしましょ。だいぶ遠回りになっちゃったけど井戸も設置。あとは水汲む人も探さないとだ。そして朝まで関村で伐採して板に加工した。すまぬ関村よ。日が出てから岩崎村周辺を探索して避難民の幸さん発見。水汲み要員、ゲットだぜ。でしばらくして晴れていい天気になったので、醸造所のお披露目のため村帰りますか。あ、村人が修繕で石使ったのか在庫が減ってたから石拾いながら帰ります。この男、こういうところだけは豆である。では関村を破壊しまくって建てた醸造所をお披露目しながら今回はここまで。面白かった、続きが見たいと思っていただけたら、チャンネル登録高評価、よろしくお願いいたします。嬉しいです。今回一気に村人が増えた我が村。増えた労働力で一気にダイナスティレベルが上がるか？気になる方はチャンネル登録がおすすめなんだぜ。ではまたお会いできることを願って。じゃ、またねー。